コスモ石油にやってきました。今日はねコスモ石油でね、ちょっとですね洗車したいと思います。洗車機でね、またちょっと違う洗車機見つけましたんでね、まずはですねシャンプー洗車、ワックス洗車ね、撥水洗車、撥水コートですかね、いろいろありますが、今回はねこの一番安いシャンプー洗車やってみたいと思います。はい、それではね行ってみたいと思います。いやコスモ石油さんのねこれ新しいね大福のやつみたいなんですねこれね、懐かしいですね。まあちょっと春、本当はね曇ってる日がいいんですけどね、まあね今日はねちょっとコスモ、あ大福と書いておりますね。私このね洗車機使うの初めてです。大福、大福ですよね。はい、こちらがメーカー名ですかねこれね。はい、じゃあちょっとやってみたいと思います。あそこにねコスモとね書いておりますね。はい、楽しみです。400円ですね。はい、やります。こちらが入れ、ここからお金入れるんですね。はい、まあ洗車できない車と書いてねこういうのがあります。まあお気をつけくださいね、いろいろ書いておりますんでこういうの守ってね、やっていただければということでね。はい、それではやっていきたいと思います。まずですねお金をここに入れるんですね。はい、まずここですね、最初にここにタッチしてくださいということで。はい、はい、そしたらですねこっち現金です。今日はね、まあ、カードの人はねデビットカードとかいろいろ使えますんで好きなやつで、ね、選んでください。コスモカードこれないですね、お持ちでない方はこちらですね。はい、はい、今日はね、ご希望のコースはねあのシャンプーなんで一番安いものをね選びます。あーこれね下を洗う人はねこの下部洗車こちらねハンド高圧ということでね下を洗ってくれるんでこの回は200円プラスなんですね。私ねたまに自分で下を洗ってるんで今日はね家でいいですね。はい、これはオプションつけないです。はい、まあねこういうね後ろにワイパー、私ねこういうのはついてないんですね。フォグランプ、フェンダーホールついてないですね。フロントサイドミラーないです。これは畳めないタイプなんでね、これはこういう時はあのぼちっと押してください。でリアワイパーねこれはついてるんでねこれだけ押しておかないと。はい、それであと確認ですね。はい、そしたらね、現金をねここに入れるみたいです。入金ということでね400円入れましょう。はい、そしたら確認ですね。400円入れました、確認。はい、洗車局、はい、レシート来ましたね。はい、じゃあスタートです。台に戻ります。じゃあこれからね今緑のねランプがついてるんでこれからね中に入ってくださいってことですね。いやワクワクするんですね。まだこの洗車機やったことないんでね結構ワクワクしますね。はい、このね、黄色いラインにね合わせていくのが一番、黄色いラインからねはみ出してらダメなので黄色い線からねそれだけご注意ください。で赤になるまでねあの信号が前に前進です。あ、始まる始まる。これドア閉めてくださいね、窓ね大変なことになりますから。はい、始まりました。すごいです、気持ちいいですね。
やってましたね。まあ赤がね青に変わるまでずっとね、はい、この後はねエアーですね、空気で。この音がまたいいですよね。はい、大福さんはねどれぐらいすごいんでしょうか。はい、終わったみたいですかね、わかんないですけど。はい、そしたら終わりましたね。いやー気持ちよくピカピカになったんじゃないでしょうかね。本当はねあんまり晴れてる時はねやんない方がいいですけどね。なんか言ってますね、ちょっと聞きましょう。はいはい、洗車がね、はい、洗車が終了したみたいですね。いやピカピカになったんじゃないでしょうか。排出してくださいということでね、こういう合図が出たらね前に前進しましょう。いやー面白かったですね、大福さんのね。いやー吹き上げコーナーに行きます。はい、吹き上げコーナー来ました。結構ね綺麗になりましたね。いやー大福さんの洗車なかなかいいですね。結構綺麗になりました。タイヤのまあ結構ね隅々まで綺麗になりましたね。まあまあいいんじゃないですか。あとはね周りを拭いていけば終わりなんで。